Popol Vuh第20章人間の創造。まだ世界が暗黒の中にあった頃でした。アロムとワホロム、ザコルとビトル、またの名をテペウとククマツという神々は言いました。養う者たち、支える者たち、明るさに包まれて生まれた娘たち、息子たちを地上に出現させ、人類創造の作業を終わらせようではないか。ザコルとビトルの頭上に太陽と月と星が現れる少し前、神々は人間の肉として用いる食料について話し合いました。彼らに白い穂と黄色い穂のトウモロコシを持ってきて、それらがあるところに案内したのはヤマネコ、コヨーテ、オウム、カラスでした。そこはパシルトカヤラーというところでした。パシルトカヤラーはトウモロコシだけでなく、バタクステやカカオ、サポテ、アノナ、ホコテ、ナンゼ、またサーヌスなどの実がなり、蜂蜜もたくさん見つかる豊かな土地でした。そして神々は白い穂と黄色い穂のトウモロコシを引いて、トウモロコシだけで人間の腕や足、体を作り上げました。またイシムカネーはこのトウモロコシを臼で9回引きました。臼で引かれたトウモロコシの生地とその汁によって人間の手足が作られ、活力が与えられました。そして4人の男が作られたのです。これもすべてアロムとクワホロム、ザコルとビトルの成したことでした。最初に作られたこの4人の男の名は、バラム・キツェ、バラム・アカブ、マフクタフ、イキバラムと言いました。彼らは神々の技によって作り上げられたのであり、彼らを産んだ母はいませんでした。彼らは話すことも、見ることも、聞くことも、歩くことも、何でもでき、美しい、良い人間でした。彼らは賢く、しかも世界の隅々まで見渡すことのできる目を持っていました。彼らには世界中のどんな遠くのものでも見ることができたのです。それを見て神々たちは言いました。さあ、見なさい、聞きなさい。そして話しなさい、歩きなさい。どうだ、これで満足かね。彼らは答えました。おかげさまで話すことも聞くことも見ることもできます。どんなに遠くにあるもの、天にあるもの、地上にあるもの、何でも見えます。あなた様たちのおかげです。我らの祖母、我らの祖父に心から感謝を捧げます。彼らは本当に天球と丸い地表の4つの隅まで見ることができたのです。それを聞いて神々たちは話し合いました。彼らはあまりにもすべてを見ることができる。それは良くないことだ。そうだ、彼らが神と同じでは
良くない。そこで神々たちは自分たちが作り上げた人間の目に霞を吹きかけました。そのため人間たちの目は近くにあるはっきりしたものしか見えなくなってしまったのです。